世の中の悪は一向に消える気配はない。これは俺がヒーローを始める前と変化ないことだ。つまり俺は社会に何ら影響を与えていないということ。それについては別に悲しくはない。しかし俺は今悩みを抱えている。日々感情が薄れていくのだ。恐怖も緊張も喜びも怒りも感じなくなってしまった。力と引き換えに人として大切な何かを失ってしまったのだろうか。あ、バリバリ見られずまったらスカだね。俺はバリカスタムよろしくゼットマクチン様だ。車を改造する。以前は戦いの中で様々な感情が渦巻いていた。恐怖、焦り、怒り。もし俺様の邪魔をするってんなら、貴様のご自慢のヘッドライトをティールラッそれが今ではワンパンで片付く。今夜は卵かけご飯だな。無傷のまま自宅へ戻り、手袋を洗う日々。怪人やモンスターと戦っているとき、そこに魂のぶつかり合いなどはない。ただ俺はヒーローを趣味としてやっている。つまり自己満足ができればそれでいいのだ。強い。何なんだお前ら。何だとは失礼だな。我々は真の地球人だぞ。我々？貴様らは我々を地底人と呼ぶそうだな。我々は数が増えすぎた。よって地上をいただくことにしたんだ。だが地上人もなかなか多いらしい。このままでは我々の邪魔になる。そこで君たちには絶滅してもらうことにした。我々が侵攻を始めてからすでに7割の地上人が土に帰った。これも生存競争だ。潔く受け入れてほしい。それにしても驚いたよ。殴っても死なない地上人は初めてだ。それはこっちも同じだ。こんなに手応えのありそうな怪人は久しぶりだ。地底人。我々は地球人だ。なんだと。こしゃくな。消えろ。一体何者だったんだあの地上人は。俺は趣味でヒーローをやってるもんだ。俺は負けない。地上は俺が守る。おざけ弱小種族が。
打ちは、この鼓動の高鳴りは、このピンチ、この緊張感は、久しく忘れていた、この戦いの高揚感は、そうだ、思い出した、これだ。おやおや、息子たちが随分と世話になっているじゃないか。これが、この地底王が相手をしてやる。これこそが俺の求めていた。